習志野から日本一へ、社会人アメリカンフットボールチーム、オービックシーガルズ。王座奪還を目指す屈強な男たちに密着するのが、ガルズ TV。昨シーズン前人未到の日本一5連覇を目指し激闘を繰り広げてきたオービックシーガルズ。しかしその挑戦は叶いませんでした。2010年から日本一4連覇という偉業を達成していたオービックシーガルズ。選手やファンにとって悔いの残るシーズンでした。先週の土曜日、習志野市赤根浜。オービックシーガルズの本拠地であるオービック習志野グラウンドに選手たちが集結しました。いよいよオービックシーガルズの2015シーズンが始まります。昨シーズンの疲れを癒し、ここで自主トレーニングを積んできた選手たち。ここから再び王座奪還を狙います。そんなオービックシーガルズに衝撃のニュースが。8年間不動のキャプテンを務めていた古性選手がキャプテンを退くことに。今シーズンからディフェンスコーディネーター兼アシスタントヘッドコーチに就任しました。そして新生オービックシーガルズを率いる新キャプテンが弱冠24歳ディフェンスバックの伊佐川慶三郎選手です。昨シーズン伊佐川選手はさまざまな場面でチームのピンチを救い勝利に貢献。今ではオービックシーガルズに欠かせない選手の一人です。オービックシーガルズの再建はこの若手の手に委ねられることに。キャプテンに任命した理由を大橋ヘッドコーチに伺いました。基本的には、チーム伺っていく中で、運営サイドもコーチサイドも、そして選手サイドも、一つ新しいリーダーシップっていうのものに託していってみようと。彼と作っていくチームですから、彼が思うこと、あるいは彼が感じていることっていうのをもう素直にチームにぶつけていってほしいなということですね。伊佐川選手にキャプテン就任について聞いてみました。オービックのキャプテンイコール古性さんなんで、そこを伊佐川って言わせるようにファンの皆さんにも今年は違うなっていうのは一発目では分かりやすいかなと。それでは伊佐川新キャプテン、今シーズンにかける意気込みをお願いします。今までよりもっと楽しいフットボール、負けないフットボールを目指して、チームの先頭に立ってベテラン若手の中心になってしっかり勝てるチームを作っていきたいと思ってます。いつも応援参戦ありがとうございます。今シーズンは絶対に負けないチームを作ってファンの皆さんと喜びを共有したいと思ってますんで、これからも応援参戦お願いします。王座奪還を狙う2015シーズン、新しく生まれ変わるオービックシーガルズは伊佐川新キャプテンのもと再び習志野から日本一を目指します。2015年オービックシーガルズ情報です。5月富士通スタジアム川崎で東日本交流戦が行われます。3日の対戦相手は野島相模原ライズ、16日の対戦相手は IBM ビッグブルー、どちらも強豪チームです。新生オービックシーガルズの激闘を見る絶好の機会、皆様の参戦をお待ちしています。
詳細はオービックシーガルズホームページまで。